ダブルーム。どうもマイアンフのパフォーマーの杉山です。そうですね、ちょっと今日はなんだろうな、いつもの違う思いテーマで話したいなと思っていて、とても重要なことなんで見てもらえたらなと思っています。テーマはですね、死に対しての考え方というテーマで話したいなと思っていて、で、12月16日かになんか大阪で火災が起きて、で20何人かな、ちょっと公開数に忘れたんですけど、方が亡くなってっていう事件があったりとか、もちろんこう不正な事態をして今これを撮影している時もきっとこの世界のどこかで命を失われていると打ち明けています。で、なんだろうな、僕もそうなんですけど、こうスマホのニュースアプリとかでそうだな、なんかの時点で何人の命が失われたとか何人死者とかって出るじゃないですか。で、またかすらもう思わない時があって、ふーんってそのまま流して見たりとかってすることがあると思うんです。皆さんにも。でもなんか人の命ってそんな簡単で軽いものではないと思っていて、まあ僕が思うに、どんなに悪い人であっても最初はこう可愛い赤ちゃんとして生まれてきて、でいろんな経験をして、その人なりの考えとか思いとか辛い思い経験とか楽しい経験とかをした上でいろんな人になっていくと思うんです。で、僕はそのどんな理由があってもとかあっても考えとか思いを持ってたとしても、やっぱり人がその人の手で誰かを殺すってことは絶対にあってはならないと思っていて、で、ちょっと障害のことで言うと、知的障害の子を持つ母親が自分の息子を殺してしまったっていう事件っていうのかな、があったんです。で、もちろん裁判を経て執行猶予付きの実刑判決が下ったんですけど、そのニュース見ていて、なんだろうな、もちろん自分の息子さんであったとしても殺すっていうことは許されることではない。
と思っています、僕は。でも、僕が同時に感じたのは、その人が、母親一人の手でその子を育ててたらしくて、若い時旦那さんと別れてっていう結婚してて、周りに誰も助けを求められる人はいなかったらしくて、で、その父の重度の父を持つお母さんが外で暴れたりとか、急にあーって規制を変えたりとかっていう障害を持っていて、お母さんは精神的なうつを抱えていたらしくて、で、私が生きている間は、この子に付き添っていられないけど、いなくなった後に、どうなるのっていう、だったらここで、私の手で、命を絶った方がいいっていう判断のもと、殺したっていうのが裁判の中で言っていて、で、その考え方が、いい悪いで判断できることではないと思っていて、で、この時点で、その親子だけの問題というかことがなのかなって思ったときに、社会で生活している僕らにも責任はあると僕は思っていて、もしかしたら僕の身近なところにそういう助けてほしいけど、そう助けてっていう一言が言えなかったりとか、SOS を出せなかったりする方がいるかもしれない。で、命の話を思うんだけど、なんだろうな。30は僕はないですけど、若い時、20代の時は、今思えばダメだなと思うんですけど、嫌なこととか、自分と合わない人がいた場合に、心の中で結婚すればいいんだなって思った時もありました。でもそれは思うことすら僕は今思うとダメだなって振り返って今考えてますし、自分とは相性は合わなかったけど、だからといってじゃあこの世界からいなくなったらいい、つまり死んでほしいっていうのは違う考え方なんだったなって今では思っていて、今は自分と相性が合わない人がいたとしていても死ねばいいんだなとかは思わないですし、たまたま自分と合わなかったなって思うように
思います。で、つまり、なんだろう。で、自分の我が子を自分の手で殺したりとか、あと、いじめの問題もあると思うんですけど、それこそ北海道での主義ないじめによってその子が自殺したりだとか、去年のフジテレビのテラスハウスに出てた方が SNS で誹謗中傷を受けて自殺したとか、なんか僕もそうですけど、そうかもしれないですけど、自分が使っている言葉とか話している表現の仕方が僕はいいと思って話してても、誰かにとってはそれが強かったりとか、嫌な思いをさせたりとか、心を傷つけてしまうことにつながっている可能性があると思っていて、そこを意識してこういう SNS、YouTube を使っている発信者としてもっと気をつけていかないといけないならないのかなと思っています。で、なんかまた話は求まらないんですけど、でもね、やっぱり自分のことを大切にしてほしいし、で、家族とか一緒に住んでる人とか友達のことを大切にっていうのは、何かその人が喜ぶことをするとか、その人のためだったら自分の時間を削ってっていうことなんですけど、そのことをできる余裕を持つことが僕は大切なのかなと思っていて、僕もそれを意識して実際に行動へ移していきたいなと思っています。で、やっぱりどっかでもちろん今だいぶコーナーを続いてきましたけど、まだ新しい変異株が増えての感染者が増えてきて、これから先ね、また会いたい人と会えない時間がもしかしたら来るかもしれないってなった時に、自分の命を大切にしてほしいし、やっぱ僕はどんなに辛いことがあっても嫌なことがあっても、そこで自分で
自分の命を絶ったりとか、他の人の命を奪ったりした時点で、僕は言葉見つかれるともったいないし、そんなことをしてほしくないので、本当にね、辛いかもしれない。今こうして毎日生きてることは辛いかもしれないですし、僕も辛い時はあると思いますけど、そこでやっぱり命を絶ったらその先にあるかもしれない楽しいことだから大切な仲間とか友達とか人と会える機会を全部失ってしまうことになるので、やっぱりまずは本当に自分のことを大切にしてほしいし、やっぱり身近な人に感謝して、で感謝の言葉とか、僕がありがとうとか、またねとかっていうのを、思ってるだけには伝わらないから、言葉にして伝えていくことは大切かなと思っていて、やっぱりそれを通じていくことが、やっぱり命を簡単に奪わないことにつながっていくのかなと僕は思います。ちょっと今日重い暗い話だったんですけど、僕はでもやっぱりこのテーマって大切なことだと思うので、ちょっと話したかったんでこのテーマにしました。またちょっとね、いろんなテーマについて僕があくまでも僕なりの考え、思いをこのルームで話していきたいなと思っています。それではまた、バイバイ。ご視聴いただきありがとうございました。マイアプションチャンネルは引き続き楽しいコンテンツを作っていきます。高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではマイアプションキンドルルーム